おはよう。朝から頑張ってるね。これから3問出題する。さあ、何問できるかな。happy, いいぞ、その調子。 glad, すごいね。 joyful, 答えはコメント欄でチェックだ。じゃあ、また明日ね。あ、チャンネル登録よろしく。